うまっ。焼きたての方がうめえ、正直。うまい。うまいなこれ、最高。言葉にならないですわ。ソロキャンプだからいいね、自由だから。最高やな。そうでね、そうだな。いろいろなものに対して文化っていうものがあって、それを守らなきゃいけないのは今の世の中だけど、それを作ったのは人間だから、それを守るのも自由。そもそも文化があるのは人が集まった時であって一人の時ではない。最高だ。温めるとうまいな。